方がいいんですよね。指のアップとかもやってください。今そっちやってた、うん、ちょっとその油感、はい、油感出てますかね。もうちょっと、はい、あ、エロ好きだ、なんかエロやん、すごい。はい、ね、顔、もう、はい、もう一回そっちに、そっちに、そう、スイッチして、はい、はい、OK です。はい、肘張るっていうか、手のあ、そっか、実際のちょっとお尻まで くるから、うん、ちょっとそうしましょうか、うん、そうですね、ちょっとお尻の割れ目が出るぐらいに、あら、あら、あら、このぐらいですかね。女の人の裸って見たことないんです。何言ってんの、さっきから。なんか、演技する気にもそれで、はい、こうとか、なんかちょっともうホラーな感じになってる。苦しい、大丈夫ですか。いや、気持ちいい、はい、それだったら2人の顔が入るよ、あの、うん、向こうにカメラが入れば、ね、今2人の顔入ってますよ。はい、ああ、いいですね。OK ですよ。はい。はい、はい。はい。あの動きをこう、はい、自分でいいなと思ったらもう次の動きを移っていただいて、はい、そうですね、はい、いいよ、はい、実際叩いてみて、はい、はい、もう一回そのタッピングのところをお願いします。はい、OK です。はい、はい、そこから行きます。はい、はい、ちょっと手元アップで。
ね、そう、はい、はい、はい、OK です、はい、カメラ目線ですか。うん、なんか一応ちょっと今度手元行きますね、はい、ちょっと待ってな、影が出ちゃう、左肩が上がってますね左の方が良くないですよね、うん、うん、首もギュッてなってるし、なんかお尻も左が痛い。ああ、そうなんですね。なんか変なことしたの？わかんない、寝方かな。姿勢がもう癖が多分あるんですよね、うん、あ、それはね、うん、多分こういろんなことの積み重ねでじゃあいきます、うん、まずはあのモモハのアップからいきます。はい、手元とモモハのアップですね、うん、顔もちょっとなんかここでこう、うん、顔のところのアップできます、はいはい、なんかそれっぽい手つきってなんかいや、いつもやってる見栄えするやつなんでそう、必殺技みたいなのがあれば、はい、なんかじゃあこうとか、なんかよくあるのはこれですよね、これこういうのエステっぽいやつ、エステっぽいやつ、はい、こうなんかこうピラピラやってるやつ、あのちょっとこっち、そう、で戻して、そう、はい、 OK です、はい。